プードル、トイプードルのみゆちゃん。みゆちお年は何歳？みゆちゃん。12歳。12歳。はい。じゃあもうおばあちゃまで。かなり。まだ目とか。もう。いや、もう白内障来てます。じゃあ足腰はまだ大丈夫。もう結構走ってます。もうなんとか、椅子の上に飛び乗ったりとかするんで。はい。最近ちょっと怖いですけど、まだ全然なんか足腰は大丈夫。みゆちゃんですね。みゆちゃん。みゆちゃん、ボールで遊ぶの大好きです。人見知りとかはしないんです。十分します。犬見知りもし犬見知り。人見知りも犬見知りも。ママだけです。車酔いとかはしない。そうしないですね。分かってますよね。どこにでも行かれますもん。はい、どうもありがとうございます。はい。